ろそれを燃料にして走り出す途中下車向こうに出限りなく走ること走り続けるほど夢を聞く数も増えるもの切符書かれた夢行きの文字不安に駆られが済むひととき忘れるなとあの気持ち騒ぎ出すその時また車輪は回り出す列車行き先は自分に見えるだからこそ僕は僕でいれる動き出せあなたが乗るから私は走る。おかげさまで20周年の JR 東日本です。